どうも、ウクレレ奏者の鈴木智樹です。さあ、本日はですね、ユーリーさんのドライフラワー弾き語りレッスンをやっていきたいと思います。非常にヒットしたユーリーさんのドライフラワー、皆さんも一度は聞いたことあるんじゃないかなと思うんですが、今回はですね、このドライフラワーをワンランク上のウクレレ弾き語りアレンジにしてみました。かなりですね、このドライフラワーの美味しい部分、そしてかっこいいところなどをしっかりと表現しておりますので、ぜひぜひチャレンジしてみてください。今回の曲はですね、シャッフルというビートも入っていて、結構弾くのは難しく感じると思うんですが、ぜひ焦らずゆっくりと練習していきましょう。それではユーリさんのドライフラワー弾き語りレッスンです。どうぞ。さあ、それでは見ていきましょう。まずですね、今回のこのドライフラワーのストロークのパターンを覚えてしまいましょう。今回のパターンはこんな風になっています。はい、これがですね、ずっとこの曲では使われているストロークパターンなんですね。ダウン、ダウン、ダウン、アップ、空振り、アップ、ダウン、ダウン、ダウン、アップとなっていきます。ダウン、ダウン、ダウン、アップ、アップ、ダウン、ダウン、ダウン、アップ。さあ、なかなか難しいですよね。で、そこのダウン、ダウン、ダウン、アップ、このアップが出るタイミングでコードが変わっていく。最初は D っていうコードだったんで、ヒと中クスで押さえていきます。ヒと中クス、4弦の2、3弦の2、2弦の2フレット押さえていったら、ダウン、ダウン、ダウンと弾いて、その次アップの時に A に変えます。 A、 人差し指が3弦の1フレット、中指が4弦の2フレットにして、でアップ、でタイがつながっていきますね。このタイのところで下に空振りを1回入れましょう。空振りを1回入れます。さあ、入れたらそのまままたアップ、ダウン、でその後ダウン、ダウン、アップと弾いていくんですね。さあ、ここ今のをつなげるとこんな風になっていきます。なかなか難しいですよね。もっとゆっくり弾きますね。 C、E、4をダウン、ダウン、 A に変えてアップ、アップ、ダウン、ダウン、ダウン、アップ。はい、こんな感じになっていきます。で、ここで今回気をつけないといけないのが、シャッフルというリズムなんですね。普通のリズムって、この16分音符はこのように弾いていきます。こんな感じ。ちょっと先ほどとの違い分かりますか？今弾いた間違ってる方はこんな感じ。それに対してしっかりとシャッフルというビートを入れるとこんな感じ。はい、微妙な違いなんですけれども、この16分音符というリズムがタッタではなくてタッタになっていくんですね。タン、タン、タッ、タタン、タン、タッタ、チャン、チャン、チャッチャ、チャチャン、チャン、チャッチャっていう風に、16分音符のところが少しね、頭が長くなる。タッタ。はい、まずはですね、これ耳で覚えていってもいいですし、しっかりとこのシャッフルのリズムを理解して弾いていけるとなおいいですね。チャン、チャン、チャッチャ、チャチャン、チャン、チャッカ。それが弾けたらですね、その次2小節目、 E7sus4 というコードになるんですが、こう押さえていきます。薬指が1弦の2、そして中指3弦の2、人差し指4弦の2に置いて、またダウン、ダウン、ダウン。で、アップの時に F シャープマイナーに変えます。F シャープマイナー、人差し指が3弦の1フレット、中指が4弦の2フレット、薬指が2弦の2フレットにして、で、またタイで繋がるんで、空振り、アップ、ダウンと弾いていきますね。さあ、まあ、ここら辺は先ほど見た一小節目とほとんど一緒なんですが、この次、ここですね。さあ、こんなフレーズ。これが弾けると、かなりかっこよくなると思います。さあ、ここ何をしているのかというと、まず1弦の0、この F シャープマイナーを押さえたまま、1弦の0を人差し指とかで、こんな風に第一関節を曲げるようにして弾きます。で、弾いたらそこで小指が余ってますよね。その小指でこの1弦の2フレットをハンマリングする、ハンマリング
1弦の2フレットに小指を押し付けるんですね。そうするとハンマリングといって1弦の2フレットの音が鳴ります。鳴りました。鳴ったらその小指を離す。そうすると弾いてないのに1弦の0が鳴ります。これがプリングという奏法なんですね。 H ハンマリング、 P プリングとなっていきます。さあプリングはですね、この小指を引っ掛けて離すということをして鳴らすことができるんですが、前回にもですねプリングなどの解説動画は出していますので、もしちょっとやり方がわからない方はぜひそちらの動画を参考にしてみてください。で1弦人差し指で弾いたら、引っ掛けて弾いたらハンマリングプリング、こんな感じです。でタリラッと弾いたらその後親指で F シャープを押さえたまま2弦を弾く。でまた人差し指で1弦の0を弾く。パンパタリラパンパタリラパンパという動きです。さあこっちのね右手もコントロール難しいですし、こっちの左手もしっかりと、このフレーズを途中に入れるのは難しいんですけども、ぜひねゆっくりと弾いていきましょう。でそこがいけると次3小節目また D になって一緒です。 AE7 サス4に変えてダウンダウンアップと弾いたら次ブラッシングがここで入ります。さあブラッシング皆さんいけますでしょうか。しっかりとですね爪を当てながらこの手のひらそこの部分を弦に押し当ててジャッっていう音だけを鳴らすんですね。このコードの音が鳴ったらダメです。この爪と弦が擦れる音、当たる音だけを鳴らして、弦が鳴らないようにしっかりとこの弦の上に手のひらを置きます。でブラッシングしたらそのままアップズッチャンとなっていきます。さあここもですねブラッシングちょっと難しいと思うんですが、もしここもやり方わからなかったら前回の動画ぜひ見てください。概要欄にリンク貼っておりますのでよろしくお願いします。でブラッシングを入れてアップと弾いていきましょう。さあこれがイントロになっていくんですが、一度弾いてみますね。こんな感じです。はい、これが弾けるとかなりかっこいいですよね。一度ゆっくりと一緒に合わせてみましょう。ではゆっくりといきますね。ワンツうせの。1弦2弦という感じになっていきます。ぜひねちょっと何回も何回も練習して弾けるようになってみてください。でそこまでいくと A メロになっていきますね。さあここから歌が入っていきます。この歌とですね16分音符を組み合わせるのはちょっと難しいと思います。ここが歌と組み合わさってくるとこんな感じになっていきます。多分私じゃなくていいね、余裕のない二人だったし。はい、ここのですね歌とこのコード伴奏合わせるのはですねかなり練習が必要だと思います。まず練習方法としてはゆっくりと、多分私じゃなくていいね、余裕のない二人だったし、こんな風にですねゆっくりゆっくりとこう言葉とこの手を組み合わせていくという練習をしていきましょう。で今ストローク弾いていったんですが、ここら辺はですね最初にやった基本のストロークパターンの上でこのコードが変わっていきます。なので最初は D でダウンダウンダウンアップで A に変わる。 E7 サス4にしてダウンダウンダウンアップの時に F シャープマイナーになってアップ、変わっていくんですね。はい、なのでイントロレッテル A のところが弾けてたらここも弾けるんじゃないかなと思います。さあそこまでいくとそのまま7小節目に入っていきます。7小節目また D、 人中クス押さえてダウンダウンダウンアップアップダウンダウンダウンアップ、うん一緒ですね。さあそして次 E7 サス4押さえてください。
押さえたらここでちょっと手の動きが変わります。どうなのかというと、ダウンアップブラッシング入れていきます。ダウンアップブラッシング、そして次 F シャープマイナーに変えたらここでダウン、さあここダウンになっていくんですね。すべて8分音符です。タンタンウッタンで、タイで伸びたらアップダウンダウンダウンアップ、こんな風になっていきます。はい、ここはですね、ごめんねというフレーズになっていくんですが、ごめんの時にブラッシング、ごめんで F シャープマイナー変えたらねでダウン弾いていく、ねでアップダウンダウンダウンアップ、あとはコードを弾いていく流れです。さあここね、しっかりとこの歌と手を合わせないといけませんね。ごめんね、はい、ここもしっかりとですねタイミングを合わせて弾いていきましょう。でそこまでいったらですね、次また最初見たコード伴奏と一緒ですね。 D を押さえて、ずっと話そうと思ってた、きっと私たち合わないねっていうのはね感じで弾いていきます。ここは手の振り一緒です。でまた D になって、一緒 D、 A に変えるアップダウンダウンアップと弾いたら、次 E7 っていうコードを押さえていく。E7、1弦の2フレット薬指、中指で3弦の2フレット、そして人差し指が4弦の1フレットに置いていきまして、ダウン、ダウン、ダウン、アップと弾いていくんですね。最初が四分音符なので、ダウンだけダウン。で、その後、ダウン、ダウン、アップと弾いていく。はい、ここはですね、あなたばかり話していたよね。っていうフレーズとこの伴奏が組み合わさるんですね。あなたばかり話していたよね、という感じでですね、このレッテル A が弾いていけるんですね。一度この伴奏だけつなげて弾いてみます。こんな感じです。 C、E、4、 O、 皆さん分かりますでしょうか。一度ですね、今のフレーズをゆっくりと弾いてみたいと思いますので、皆さんもぜひ一緒に合わせてみてください。それでは行ってみますね。ワン、ツー、スリー、せーの。多分私じゃなくていいね、余裕の F シャープで D、 けばけんかばかりしてさ、感じになっていきます。さあ皆さんいかがでしょう、ついてこれましたでしょうか。なかなかね難しいとこだと思うんですけれども、ぜひゆっくりゆっくり何回も練習してみてください。でそこまでいくとですね、その次 B メロに入っていきます。 B メロに入ってもこのコードのリズムは一緒です。リズムになっていくんですね。さあでは見ていきたいと思うんですけれども、まず F シャープマイナー、ここは先ほども出てきましたね。人差し指3弦の1、中指4弦の2、そして薬指が2弦の2に置いて、ダウンダウンダウンで、アップの時に薬指を置いたまま中指をここ3弦の2、人差し指をここ4弦の2フレットに置いて、アップアップダウンダウンダウンアップとなっていきます。ダウンダウン、じゃあ薬指を置いたままこんな感じでコードをチェンジしていくんですね。そしてその次、先ほども出ました E7、 今度は D の中指3弦の2フレットを置いたままで、薬指
1弦の2、人差し指4弦の1において E7 ですね。さっきも押さえたコードです。で、また手のコード一緒。ダウン、ダウン、ダウン。で、また A に変える。A に変えるときは人差し指3弦の1、中指4弦の2においてアップ、アップ、ダウン、ダウン、ダウン、アップとなっていきます。ジャン、ジャン、ジャッ、ジャッ、ジャッ、ジャン、ジャン、ジャッカ。はい。これが弾けるとですね、その次も一緒ですね。次もまた、全く一緒。こんなリズムになっていくんですね。で、そこに歌が入っていきます。See if もしいつかどこかで E7 得たら今日のことを笑ってくれるかなっていうような流れになっていきます。で、そこまで行くとまた次一緒ですね。 F シャープマイナー、そして D なんで今まで通り弾いていきます。その次、ちょっとここから難しいんですが E7。 さあ、さっきも言いました、 D から中指を置いたまま薬指1弦の2、人差し指4弦の1に置いてダウン1回弾きます。さあ、ダウン弾きました。弾いたら次1フレット制覇して中指をここ1弦の2に置いてダウン。さあ、ダウンが続きます。ダウン、ダウン。で、その次 F シャープマイナー、中指4弦の2、人差し指3弦の1で薬指2弦の2に置いてダウン。で、その後ダウン、ダウン、アップ、ダウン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 、タッタ。さあ、コードチェンジがね、かなり難しいんですね。 E7 でダウン、その後すぐにダウン、チャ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 ッチャ。ここはですね、よく練習していってください。で、そこまで行くと次は2フレット制覇 Bm7 というコードです。さあ、制覇難しいと思いますが、ここも頑張っていきましょう。制覇2フレットしたら、で、手のコードは一緒。振り方も一緒ですね。じゃん、じゃん、じゃっ、じゃっ、じゃじゃん、じゃん、じゃっか。はい、振っていきましょう。で、振ったら次また D に変えます。D、人中クスに変えて、ダウン、ダウン、ダウン。で、次、アップの時に、このコード C シャープ7に変えてアップ弾いていくんですね。で、アップして最後ダウン。さあ、ここで気をつけるのはタイで半拍分8分音符分タイで伸びているんで1と2と O3 と C ととなります。チャンチャンチャチャチャンというリズムですね。ここ難しいですよね。しかもさらにその最後211、この C シャープ7を弾いた後、休符がついてます。これどうするのかというと、この押さえた指を上げると音が止まります。なので、そこで音を止める。もしくは、こっちを右手で押さえる。弦をね、止めちゃうんですね。それで、こんな風にですね、押さえて鳴らしていきましょう。するとですね、かなりサビに入るのがかっこよくなるんで、ぜひここ音の休符気をつけてやってみてください。さあ、一度ここつなげて弾いてみます。こんな感じです。C4 オ。こんな感じになっていくんですね。さあ、では一度ゆっくりと弾いてみましょうか。 F シャープマイナー7押さえて、では行きます。 1,2,3,4。 いつかどこかで会えたら今日の F シャープマイナー D、また一緒。さあ、次リズム変わります。1と2と3と4と
止める、はい、という感じになっていきます。なかなかねここ難しいと思うんですけれども、ぜひぜひ練習をしてみてください。でそこまでいくとついにサビになっていきます。さあサビも基本的なリズム、このリズムがあるんですけれど、結構ですねそのリズムが出た後に、さっきも出ましたチャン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 チャッカ、このリズムが出てきます。なのでそこでねこの手の振りがこうごちゃごちゃにならないように気をつけていきましょう。さあまず最初は D 押さえてダウンダウンダウン、 A に変えてアップアップダウンダウンダウンアップ、でそしたら次 E7 に変えてダウン1回ダウン、それは次に C シャープ7に変えてダウン、で F シャープマイナーに変えてダウンダウンダウンアップとなっていくんですね。難しいですよね。でまあそこがいけたらまたその次一緒です。 D A 一緒ですね。でそしてその次もここも一緒かなっていうとこですね。 E7 でちょっと次ここだけチェックしてほしいんですが、ここがですね今までは C シャープ7だったんですが、ここでは F ディミニッシュっていうことになります。さあこれが難しいんですね。 F ディミニッシュ押さえ方は人差し指4弦の1、中指2弦の1、薬指3弦の2、小指1弦の2になっていきます。こんなコード、これを押さえてダウン、ですぐにまた F シャープマイナー、1と2と3と4となっていくんですね。難しいですね。とにかくここもね手のコードチェンジ何回も練習してください。ただそこさえいったらまた D 一緒ですね。 A 次あ C シャープ7、ここ慣れてきましたか。1フレット制覇で中指を1弦の2フレットで弾いていく、で F シャープマイナー7、はい、リズムは一緒ですね。あとは手のコードのチェンジ、気をつけて弾いていきましょう。でそこまでいくと Bm7 2フレット制覇でしたね。押さえてまたリズム弾いていきます。弾いたら次 Dm ということで2拍音を伸ばします。さあ Dm は人差し指2弦の1フレットで、中指の第一関節で3弦4弦の2フレットをピタッと押さえるか、もしくは中指と薬指を使って中指4弦の2、薬指3弦の2を押さえて Dm ダウンで2拍です。 1,2 でその後 E7 にして3,4 と伸ばしていく。 1,2,3,4 はい、弾いていけたらこのサビの伴奏が一通り見ていけたことになっていきます。さあ皆さんなんとなくわかりますかね。一度このサビつなげてみるとこんな感じ。 C E 4 O っていう感じになっていくんですね。さあ一度ちょっとゆっくりと弾いてみましょうか。さあ D 押さえて弾いていきます。ワンツースリー、声も顔も不器用なとこも全部という感じになっていくんですね。でそこまでいったら最後レッテル E に入っていきます。さあここに入っていくと、そうですねレッテル A、 最初のイントロと一緒なのでまた D A E7 サス4 F
またこのハンマリングプリングのフレーズを弾いて D。で E7 サス4。で F シャープマイナー。ダウン1回弾いていく。という感じになっていきます。まあこの最後のね、アウトロのところは一緒ですので、同じように弾いていってください。はい。という感じで見ていきましたドライフラワーの伴奏でした。では一度ゆっくりと最初から最後まで弾いてみましょう。まずはですね、この伴奏をよくゆっくりでいいんで練習していくことがかなり重要です。で、この伴奏が慣れたら歌を入れていきましょう。それでは弾いていきます。ドライフラワーです。ワン、ツー、スリー、せー。お、A メロ。E7 サス4。繰り返し。リズム変えます。ブラッシング。ダウン。ダウン。ワン、ツー、B メロ。ついてそのリズム。一拍ずつ焦らずに。で Bm7。止める。サビです。伸ばしていきます。伸ばす。で、またアウトロはい、ということで見ていただきましたドライフラワーでしたが、皆さんいかがでしたでしょうか。かなり難しかったですよね。まずはやっぱりね、この16分音符の伴奏パターンを何度も何度も練習してゆっくりでもいいんで弾けるようにしていきましょう。そしてそこに歌がつけれたらいいんじゃないかなと思います。また今回ですね、このコード伴奏譜、ちょっとね、歌詞とかは著作権の関係で載せないんですけども、コード伴奏譜のみでしたらダウンロード無料でできるようにしておりますので、ぜひまた概要欄よりダウンロードしていってください。ということで、ぜひこの難しいと思いますが練習して弾き語りできるようになってみてください。私鈴木智樹はTwitter や Facebook、Instagram などもやっていますので、ぜひぜひフォローしていってください。また、この動画を楽しんでくださった方はぜひグッドボタン、そしてチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまたまた次回の動画でお会いしましょう。ウクレレ奏者鈴木智樹でした。バイバイ。